静かに走るこの電動スクーターバイクを一般に向けて有償で貸し出すシェアサービスの実証実験が今日から始まりました。電動スクーターバイクは低炭素型の移動手段として注目されていて、福岡市に本社を置く新出光が福岡市と連携して取り組んでいます。料金は1分あたり8円です。12台を稼働させ、ニーズや安全性のデータを集め、将来的に福岡市内に100カ所以上のポートを設置し、24時間のサービスを目指すということです。